する楽曲の天才、配布は禁止いたします。コピーライトマークアーマープロジェクト。オッケーオッケーオッケー、こんばんは。さあ、続きやっていきますか。ちょっと待ってね。音鳴った？オッケー。コンドラ。お、コンドラ。珍しい。珍しい。よし、やっていこう。ね、一旦昨日じゃなくて一昨日だっけ？昨日かな？昨日か。魔法の鍵が手に入ったから、とりあえず今日は片っ端から魔法の鍵を開けに行かないと。宝箱が4つもあんの？いや、宝が4つもあるの？この場所。どこ？あと3個。ここじゃなさそうだな。ここ何が立つんだろう。ないか。あとはどこにあるんかな。ここじゃなさそうだし。なんか今あったぞ。竹竿。あと2個どこにあるかな。お、これか。キメラの翼。いや、いらねえな、もう。今更だな、キメラの翼は。あと1個。いや、これじゃなくて自分が欲しいのは魔法の鍵で開く宝箱なんだよな。これじゃない。いや、もうないんだけど。これか。力の種。10個入れるかな。そこ入れるかな。入れた。来た。命の石。2400ゴールド。銀の胸当て気になる。必中剣。もう覚えてるな。豪傑の腕輪。必中剣。OK。あとは、なんだっけ。装備。何があってね、銀の胸当てか。いやー、魔法を弾く方が好きだから、今回は諦めかな。諦めだな。あと、豪傑は身につけていると攻撃が上がる魔法の腕輪。そしたら、主人公でいいんじゃね？力の指輪をリストラして豪傑の腕輪しよう。ここの地下何があるんだろう。あ、まだ入れないんじゃないかな。やっぱ入れないか。こっちは、いけた。気になる。誰この子。私をここから出してくれるのですか？ありがたいことです。あなたたちの亡骸をハーゴン様への手土産にしてあげましょう。嘘マジで。待って、見覚えある。
このデザインは見覚えがあるぞ。間違えた。ドラちゃんだけは命令させろ。OK。名前なんだろう。嘘でしょ。誰？でもそんなに強くなさそうだな、黄色くなってたから。OK。悪魔神官。全然聞いたことない名前だった。ただ今すごい強力的な装備を落としてくれた気がする。イカズチの杖。これ良さそうだな。誰につけようかな。フランでいっか。フランしか覚えられないか。応募の爪はな。よし、行こう。ここはあと一人だな。まだ行けてないところあるかな。2階はなんだっけ。2階はいいや。力の指輪。なんもないね。新刊。あそこの赤い本が気になる。巻物じゃなかったからダメだ。この転送陣はもうやったよな。うん、大丈夫。行こう。そしたらゲットできてなさそうなところを片っ端から行くか。でも紋章探し、思い出探しと紋章探しもしなきゃいけないんだよな。一旦どこ行こうか。ラダトームなんかあったかな。ラダトーム全部取った記憶があるんだけどな。トゥッタントゥットゥットゥットゥルルトゥッタントゥルルルッタンタントゥルルントゥルルルルトゥルルン。
トゥルルン。なんもないか。なんもないよな。あと2個どこにあんの？いや、なくない？まさかそれか？ 1 個。あと1個。見つかんないからいいとして、お城に行こう。宝箱はあるかな？ 5 個。鍵かかったとこでしょ。ほら、まだ入れない。そこに4個あるからもうダメじゃね？よし、ここはクリア。ガライか。あそこの地下もう入れるようになったんじゃないかな。猫ぐるみ懐かしい。意外と強い。マジカルが呪文軽減。精鋭のホイディか。さあ入れるようになったかな。はい、開きません。ダメやん。出る込んだら行くか。よし、ちょっと待って。オッケー。あ、待って、なんかここにマークがある。鍵は開かない。いいや、紋章探ししに行くか。思い出と紋章探しにしに行こう。
なんかあそこ開けられた気がする。の前に9時。金の滝槍、不思議なボロレ、プラチナソード、バイキル。金の滝槍欲しい。ダメだ。バイキルミンは嬉しいか。いや、もう当たる気がしないからやめよう。聖なるナイフ。ガイアの鎧って結構強いやつじゃない？やっぱ強いよ。ケイ。越見のお時間が。越見の。ようこそ勇者諸君。ハーゴン討伐の旅は順調かね？いえ、それが少々行き詰まっておりまして、お力を借りないかと。紋章を探しているんだけど。紋章。陛下から紋章もらった気がするんだけど。ムーンペダね。ムーンペダ。ムーンペダってどこ？南側って言ってたよね。あれそこ行ったことあるぞ。なんだあそこ。左側。入れんのかな？鍵かかってるけど。
そういうもんか。わあ、地下行きの道が。うわ、なんかいるよ。大丈夫かな。勝てるかな。でっかいワニさん。まあ、本当にバトルすんのかな。マジか。この鎌の敵、ザキ使いそうだな。早めに倒すか。全然弱んねえな。よし、これで強いな、意外と。マジックバリアついてるから。ついているような。ついてないのもう。さっきまでついてたじゃん。削れね任せて。いけるか。赤くなったから。あ、終わった終わった終わった。どこかの鍵？すべての鍵じゃなくてどこかの？
的達成したかな、一応。紋章は残り2つ。ぬずっと狩り。何それ。忍びの服。ここは終わったか。北。北の方か。そこね。オッケーオッケーオッケー。今はルーラーが使えないよ。どこ？ここに一応丸ついてるけど、どこだろう。あちゃ。そんなに広くなかった。狭っ。隠し通路だからしょうがないか。
これだろ。欲しいって言ってた不思議な小石ってのは。おお、それこそ探していた紋章に間違いない。さあ、お渡しなさい。どういうつもりです？これを渡せば本当にハーゴン教団は俺を認めて妹の病気を治してくれるんだよな。こらこら、そうやすやすと我が教団の名を口にしてはなりませんよ。話をそらさないでくれ。妹を元気にするって、もう一度ちゃんと約束してくれ。めんどくさいですね。あなた、ハーゴン様に対する敬意も感じられませんし、茶番もここまでにしましょうか。お前魔物だったのか。いや、魔物でも何でもいい。また妹を治してくれるなら牢獄にいた人の俺との約束は同じ顔してんな。どこまでもおめでたいですね。妹だの約束だの、バカらしい。紋章さえ手に入ればあなたは用済みです。おやめなさい。誰です？いや、誰だっていい。ハーゴン教団の名において罰してやりましょう。ハーゴン教団。熱いですよ。早速ザオロル使ってんのかい。ごめん、ありがとう。よし、これで。行く。元気復活。よかった。ごめん、ありがとう。頑張って。なんか呼び出してきたな。余裕持たないと。元気出た？一人じゃないわ。うわ、また死んだよ。真ん中先に倒すか。吹っ飛べ。一人じゃないわ。畳みかけましょう。元気復活。相手ベホエミ使うの？あ、死ぬな。
終わったー。これ絶対強いでしょ。よし、お任せで頑張ってもらおうか。442。死ぬんだけど。MP もないぞ。まあ死んだ。やっぱりダメか。うん、オートでもダメか。ガンガン行こうぜってやったらどうなんだろう。ほとんどの人死んじゃってるな。ダメか。後回しにするか、ここ。トゥルタントゥルタンタントゥトゥルトゥタン。眠いな。早めに終わらせるか。
レベル40上げたいな。何ここのはずなのになんもないんだけど。なんもないよな。なんで矢印はそこに向かってんだろう。さらに奥深くがあるって感じなのかな。32レベル。いや、マジでわかんねえぞ。どこ行けばいいねん。ダメだ。眠気がかかってしまう。なんかね、わかんない。何を目指してんだろう、これ。
My god. Very, very sleepy.ダメや。今日は休もう。とても眠いわ。久々にお出かけしたからか、多分それで眠気がすごいんだと思う。ちょっと待ってね。そこがわかんないんだよな。いや、寝よう。すいませんが、今日はちょっと体が持たないんで寝ます。多少は勧められたからいいかな。じゃあ、おやすみなさい。早いですけど、バイバイ。